はい、 SCP 極秘ファイル、3話目やっていきましょうか。まあ毎回やってますけど1話完結なんで、すごく動画としてやりやすくて大変助かってますありがとうございます。いや、これ短編集みたいなね、ゲームもっと増えてほしいんだけどね。面白いですよね、これやってても見てても。はい、じゃあ今回はどんな事件なのかやっていきましょう。ゾーイ、3時55分だよ。今行く。あ、ゲント来ないの？やっぱ毎回このチャットはあるんだな。いや、いい。ゲント・アンダーソン。そういうのは性に合わねえ。お、何の話ですか？みんな誰かのこと忘れてませんか？いや、俺こんな陽気な会話の加わり方したことない。何の話ですか？あ、カール。月に1回のセミナーに行くところなんだよ。セミナー？でもセミナーってもう俺なんか怪しい印象しか受けないですけどね。何のセミナーっすか？財団は毎月有名人を呼んでお話をしてもらうの。 SCP に役立つ経験や知識について。はいはいはい。今日の講演者トレバー博士、財団でとっても人気なんだ。へえ。あ、じゃあ聞きたいです。あ、 SCP に詳しい人の話を聞くんだ。今セミナーのリンク送るからちょっと待って。お、来た。あ、これトレーニングシステム。あ、これか。私と SCP-1762、ダニエル・トレバー。あ、入った。今回はセミナーを受けるっていう形なのかな。なんか毎回記録を参照するって感じだけどね。あ、研修会議が間もなく始まる。イケメンしか勤めてないんだよな、この職場。美女とイケメンしか。顔採用してっから、SCP 財団。世界にはたくさんの物語があります。広く語り継がれている物語もあれば、誇りにまみれ、あまり知られていない物語もあります。え、すげえ、なんかオープニングムービーあるんだ。これから話すのは謎と驚きに満ちた、誰も知らない冒険の物語。え？そしてあなたもその守護者となるのです。え、何これ？これはずっとずっと昔の話。ダニエルという男の子がいました。ダニエル・トレバー博士？なんかまた雰囲気全然違うな。ある日、ダニエルは重い水疱瘡にかかり、まるでイチゴのようになってしまいました。絵本。他の人に感染させないようにと、校長のページ先生はダニエルを屋根裏部屋に運び、一人きりにしました。なんか今までのと全然雰囲気違うんだけど。お、ダニエルさん。ここにいる間笛の練習をしておいてくださいね。めっちゃ可愛いイラストが。何これ、絵本。お、来月の芸術祭のためですよ。これダニエル。ダニエルめっちゃ。ページ先生、あの曲すごく難しいんです。簡単に諦めてはいけませんよ、ダニエルさん。まずはやってみましょう。夏休み満喫してそうな顔してんな、ダニエル。お、何これ。 D ってなんだ。あ、ドラッグ。あ、違うな。ああ、普通に D キーを押したい。ダニエルは気が進みませんでしたが、ページ先生の言う通り、笛の練習を始めました。え、スタート。いい。笛の練習できんのこれ。ああ音ゲー始まった。え、すげえな、今までのと全然違う。はいはいはい。はい。ちょっと。はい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 。え、待って、これ、ホラーゲームだよね。あれ？あ、ちょ、あ、でも、ま、そう、まだわかんないよな。こっから怖くなる可能性あるよな。あ、何？ちょうどその時屋根裏部屋の隅から奇妙な音が聞こえました。なんだ？何の音だろう。
ダニエルは見に行くことにしました。てかなんだこの笛、リコーダーとはまたちょっと違う、外国だとよく見るやつなのかな。お、ん、あれ、あ、え、あ、マジ、あ、え、すご、え、すっげえ、あ、絵本のタッチで動ける、え、すご、え、今んとこ全然怖くないよ。何これ、絵本の世界に入り込んでる。あ、これ調べられる、あ、見る、なんだ、 It was a mouse trap. おー、何これ、ネズミ捕りに赤い折り紙のドラゴンが挟まっていた、折り紙ドラゴン、あ、いいで、外す、ダニエルは慎重に取り出しました。It was marvelous and beautiful. え、何これ、とても精巧に作られた美しいドラゴンでしたが、翼が少し破れていました。ダニエルはすぐ修復する方法を思いつきました。え、ネズミ捕りにかかってたってことは生きてるってことこれ、え、すげえ、メルヘン、あ、何、あ、かわいい、紙のドラゴンを修復するアイテムを選択、あ、なるほど、え、これは鉛筆、鉛筆とか使えるのかなこれ、ちょっと鉛筆、お、あ、うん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 、ダニエルがうまく捕虜の爪が剥がせない時の声出してる。違うよ、あ、これか、そういうことね、ダニエルの家系そんな物騒な家系じゃないから、あー、こういうことか、なるほど、これでいいの、これで、おお、直した紙のドラゴンを高く持ち上げて遊んでる、空中を飛翔する姿を想像してみます。あ、別に生きてるわけじゃないんだこのドラゴン、マジで折り紙ドラゴン、おお、楽しそう、ダニエルは何度も何度も紙のドラゴンと遊びました、お、遊んでる、飛べドラゴン、拷問の合間を縫ってIn the warm afternoon sun, Daniel had to fight his eyelids just to keep them open. Daniel は重くなるまぶたと戦っていました。あ、おお、めっちゃ眠そう、ダニエル。これは僕の夢なのかな。夢？え、何？お、今んとこ全然どんな話になるのかわかんないけど。次の日、ダニエルは退屈だったので古いラジオをいじり始めました。あ、次の日は、おお、え、あ、これもいい、お、あ、ラジオの音声変えてる。この町は平野にあり地震はめったに起こりません。周辺には17箇所の断層帯が分布していますが、全てめっちゃ難しいラジオ番組聞くじゃん。あ、これで終わり、うん、お、なんだ、え、なんか転がってる、丸めた紙玉がダニエルの足元に転がってきました。紙玉、どこから来たんだろう。ダニエルが拾い上げようとしたその時、紙玉が突然動き出して勝手に開いたではありませんか。ダニエルはこの紙玉を捕まえることにしました。紙玉かな、紙玉だとなんかカニ玉みたいだな。お、あ、また動けるやつ、おお、え、神玉どこだ、ん、てかダニエルはずっとここにいんの、そう、水暴走で、あー、これか、これっぽいな、あー、すごい動いてる、あ、思ったよりちょっとキモい、ゴキブリみたいでキモい、あつ森のゴキブリみたい。で、この髪が動くっていう異常なのかな、SCP のゲームだよねこれ。神玉に近づくと、それは突然、え、何、恐ろしい火花がほとばす、超展開、なんだ、おお、なんだこれ、とても危険な空気が辺りに漂っている。目の前で神玉は大きくなり始め巨大になっていきました。え、どういうこと。ちょうどこの時、赤い影、あ、ドラゴン、おお、神玉を拾った、神玉を制圧し、お、制圧した、ダンボール箱の中に投げ込みました。え、あ、あ、これでなんとかなった、
赤い影をじっと見つめていると、あ、ドラゴンだ。折り紙ドラゴン、やっぱ生きてる。え、羽ばたく翼にシールが見えました。あ、直したやつ。I wasn't dreaming. 夢じゃなかったんだ。Thank you for saving me. 助けてくれ。なんでマイク持ってんの。あ、増えかぞ。ダニエルは嬉しくなりました。いや、急に司会者になったのだ。ドラゴンは怖がっているのか後ずさりしました。ダニエルはふとひらめきま…いや、なんで笛持ってんのそもそも。このタイミングで笛持ってんの、なんでだよ。笛を取り出し、ゆっくりと演奏してみます。あ、なるほど。あ、それで取り出したのね、笛を。あー、音ゲー始まった。あ、なるほど、音楽で心をつなごうとしているのか、ドラゴンと。え、おい、おい、え、待って、でも今んとこ、おい、おい、おい、いや、今んとこ全然その怖い雰囲気がないんだけど、そのでかくなった紙玉ぐらいで、おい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 、もしかしてあれかな、今回はそんな怖くない話なのかな。そうかもね、そういうパターンもあるってことかな。おー、やってる。めっちゃ愉快に吹いてる、ダニエル。音に合わせて空中をリズミカルに飛び回ります。あー、すごいすごい、絆が生まれてるじゃん。歌ったり踊ったり、まるで長年の親友のように息ぴったりです。ダニエルとドラゴンが心を通わせている。え、このドラゴンが SCP なのかな。折り紙のドラゴン、あ、あ、あ、丸まってる。え、演奏が終わると紙のドラゴンは空中で見事な弧を描き、一枚の紙になってダニエルの手に落ちてきました。え、どういうこと。一枚の紙になったドラゴンが。My cherished friend. おお、あ、声渋い、意外と。友よ、長い時を経てようやく再会できた。友、家族は元気か。え、素晴らしい演奏ありがとう。ダニエルのこと知ってた。この楽器の妙なる音色が気に入ったよ。今の部屋は不安定だから、もっと警備が必要だ。部屋？部屋をどう使うか覚えているか？いつでも訪ねてきてくれ。部屋？紙は再びドラゴンの形に戻り、段ボール箱の中に飛び込みました。箱が閉ざされると屋根裏部屋に静けさが戻りました。あ、この段ボール箱が部屋ってこと？ドラゴンの。ダニエルは慌てて水彩ペンを取り出し、興奮しながら段ボール箱に印を書きました。おお、え、なんで急に。ヒア、おお、B、 1単語ずつ。ドラゴンズ、ここにドラゴンがいるよみたいなことかな。おお、それからの数日、紙のドラゴンはよくダニエルのもとにやってきて、ダニエルも友達をドラゴンに紹介しました。あ、ダニエル友達紹介したんだ。え、いいの見せて。あ、でも仲良くなってる。お、あ、猫、猫のミセス・カーターだよ。晩ご飯の魚をこっそりあげたら友達になったんだ。あ、動物の友達ね。めっちゃしょんべんしてる。こっちは公爵。いや、公爵、ジェシカさんのペットだ。公爵、もうちょっと切り取る場面考えてやるよ。好きなのはソーセージだけさ。あ、猫と犬。今からみんな友達だよ。え、人間の友いないの、ダニエル。僕はダニエル、君は。紙のドラゴンは翼を広げました。ダニエルの言葉を理解できないようです。あ、え、でもさっきなんか手紙みたいなやってたけどな。ダニエルの言葉は分かってないのか。君は笛の音が好きみたいだから、ホイッスルでどうかな。
ホイッスル。これからはもっと練習するよ。おドラゴンの名前ホイッスル。ダニエルとペニーは屋根裏部屋で、ペニー誰？キャッチボールじゃ、あれ？ホイッスルじゃなかったの？あ、なんか略すとペニーみたいな、そういうことなのかな。外国のそういうよくあるやつ。え、いる、ホイッスルいる。あ、なるほど。力を止めて投げる。あ、そういうことね。あー、拾ってきてくれる。ありがとうホイッスル。え、じゃあこの窓割ろうぜ。行くぞダニエル。ダニエルスロー。あれあれ、今投げた。あ、ちょっと待って、もう一回。社会のバカ野郎。あー、ダメだ、割れねえわ。割れねえわダニエル。いや、そういうお年頃かと思ったけど。ダニエルとホイッスルが楽しく遊んでいると突然激しい揺れ。あー、割ってる。割ってる、結局割ってるダニエル。え、激しい揺れ。いまいましい地震がまた発生しました。前回よりも強い揺れです。地震。この時段ボールが急に開いたかと思うと、煙がもくもくと立ち上りました。いくつかの紙玉が飛び出してきます。あ、紙玉。え、ああ、また入れてる。ホイッスルは急降下すると、手際よく紙玉を段ボールに投げ込みます。その紙玉をダニエルの前をぐるっと飛び回り、段ボール箱に飛び込みました。おお、ホイッスルも入った。ダンボール箱が閉まると地震も収まりました。え、このダンボール箱が開くと地震が起きるの、こっちの世界で。彼はダンボール箱を屋根裏部屋の真ん中に運び、その前で毎日笛の練習をしました。え、あの紙玉は何なんだ。なんか怪しい感じだけどな。笛の練習してるダニエル。そして毎日が過ぎ去り、ダニエルの笛はメキメキと上達しました。あ、まあここでそれ以外やることないから。てかダニエルガタいいな結構。俺普通に腕力で負けそうだわダニエル。お、ある日のことです。ダンボール箱がついに動き始めました。あ、紙玉出てきた。不安げ。あれ、てかダニエルは外に出れないの？まだ水暴走。お、え、めっちゃいるドラゴン。いろいろ出てきた。今度は4頭の紙のドラゴンが現れました。おお、紙玉。それだけではありません、たくさんの敵もいます。あ、やっぱ敵なんだね紙玉は。え、ドラゴンの戦う相手。おお、地震マグニチュード5で、え、やばっ。え、やっぱリンクしてるな。ダンボールが開くのと地震が。狭い屋根裏部屋の中で激しい戦闘繰り上げ。おお、またでかくなってる。紙玉は次の戦術を展開し、集結して一つの巨大な紙玉。ああ、キングスラムみたいになってる。彼らは強力な火花を発射すると、あ、ドラゴン、空中のドラゴンを攻撃します。攻撃を受けたドラゴン、あ、やられてる。次々と床に落ちていきます。え、どうする。え、ダニエル、ここはダニエルメガトンキックしかないんじゃない。ドラゴンの傷を目にしてダニエルは心配でいても立ってはいられません。お前らどけ。ダニエルメガトンキック、バー。その時ダニエルの丸太のような太い足が神玉をコッパみじんに消し飛ばしました。捏造しないで。おお、神のドラゴンは一筋のビームになり急降下すると、大きな神玉を破壊します。あ、そんなんできたの。続いてもう一頭も、あ、すげえ。ドラゴンがブレイブバードみたいなのしてる。反動ダメージがありそう。大きな紙玉は粉々になり、お、小さな紙玉になって、お、収まった。そしてブルブル震えながら我先にと段ボール箱に逃げ帰りました。え、結局これはどういう現象。体当たりした2頭のドラゴンはひらひらと舞う紙切れになり、
静かになってしまいました。彼らの犠牲によって屋根裏部屋の平和と平穏が守られたのです。犠牲になったんだ。傷ついたドラゴンがもう2頭床の上に転がっていました。慌ててシールを持ってくると彼らを治療しました。2頭のドラゴンを、あの神玉は何なんだ。なんか悪いものの、ああ飛び出してる。あ、なるほど、これを治療、拾う、ああ平らにするシールを貼る。ああなるほど、長押しでね。すげえ、なんかめっちゃ光ってる。なにこれ、なんか異世界に繋がってんのかな、そういうこと。そこの住民ってことなのかな、この折り紙ドラゴンは。おお、突然数えきれない紙のドラゴンが段ボール箱から飛び出してきました。治療を受けた紙のドラゴンが羽ばたきます。ダニエル、彼らはまるで2本の糸を描くようにドラゴンの群れに合流したのです。群れに戻れたんだ。ドラゴンは潮の満ち引きのように屋根裏部屋を自由自在に。めっちゃいるなドラゴン、すげえ。そしてダニエルはじっとしていられず笛を取り出すと、友達に練習の成果を。じっとしていられず、もう思わず笛を吹きたくなったんだ。いやもう表現者じゃんダニエル。おーおー、なるほど。おい、ドラゴンが飛ぶ様子を見ると笛を吹かずにはいられない。すごいな、芸術的な、なんかそういう感性が芽生えてるダニエルに。でもその自信は何なんだろうな。なんかおい、でもあの神玉が、おい、なんか悪いやつでドラゴンがそれをやっつけてるっていうのはなんとなく、おいおいおい、わかるね。そういうことなの。おいおいおい、ダニエルの世界に自信を起こさないように、お、ドラゴンが、おい、守って頑張ってるという、そういう SCP。 今んとこよく、待って、なんかすげえ盛り上がってる。なんか曲がすごい、これこれダニエルが表現してるの。すごくないダニエル。ないはずのない伴奏が聞こえるんだけど。すごいなダニエル。ものすごい、おい、ものすごい上達してるじゃん笛が。終わった。心地よいメロディーの中でダニエルは自分がドラゴン族の世界にいる気分になりました。すごい気分になってるな。ドラゴン族の世界、ウサギ、やたらリアルなウサギがいる。なんだあれ。ものすごいリアルタッチなウサギがいた。ドラゴン、すごいドラゴン飛んでる。箱の中はこの世界とつながってるってことなのかな、そういうこと。めっちゃいる、やたらリアルタッチなドラゴン。ダニエルのビジュアルとは似ても似つかない。なんか落ちてきた。紙のドラゴンたちは長い手紙のようにダニエルに向かって飛んでくると、彼らの物語を飽きることなく語ります。なんか翻訳が飽きることなく語るってなんだ。ダニエルは飽きてるってこと。声低い。前回の戦いの後、限界には長い平和と安定が訪れた。限界。しかし巨人がまた悪巧みを始めた。やっぱさっきのは限界の風景。彼らは猛烈な攻撃を開始し、部屋を通して君の世界に侵入しようとした。我々は最後の防衛戦に備えた。それから我々は君の部屋を破壊して最後の通路を断とうとしたのだ。部屋っていうのはあの段ボールのこと。これはほんの一時のお別れ。
永遠に会えないわけではない。君を守る使命は永遠に変わらないのだから。ダニエルを守るっていう使命があるんだ、ドラゴンには。そのために部屋を破壊する。その後、紙のドラゴンたちは次々と段ボール箱へ飛び去りました。ダニエルはドラゴンたちが言っていることを完全には理解できませんですが、彼はおぼろげに分かっていました。新しい友達にはもう会えないということを。え、あ、その通路を立つから限界と。この世界に数日後、ダニエルの水ぼうそうはすっかり治り、笛も上手に演奏できるようになりました。おう。でも紙のドラゴンたちはもう姿を見せません。あ、バッグに入れる。あ、なるほど。帰り支度をするってことね。まあ言うて同じ家の中ではあるんだろうけど。はあ、え、これでじゃあおしまい？この話。ドラゴンと別れた。もしかしたらここを去る時が来たのでしょうか。いや、そうじゃない？ダニエル。地震速報。マグニチュード 6.2 地震が街を襲っています。え、広い場所にまた地震起きてる。あれ？箱開いてないのに。あ、開いた！ちょうどその時、たくさんの紙のドラゴンが段ボール箱の中から飛び出しました。けれど紙のドラゴンたちは攻撃されているのか、くるくる回転しながら落ちていきます。あ、やられてる。ダニエル、何が起きたんだろう。慌ててリュックからシールを取り出すと、ドラゴンに精一杯の手当てをしました。あ、もうダニエル完全にヒーラーの役割になってるじゃん。おー、すごい。え、めっちゃ出てるドラゴン。これは？あ、治療したらいいの？どうやって？治療が、ああ、なるほど。あ、決まったやつしか治療できないのか。そういうことね。はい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 。これダニエル治療だ。いいからテーピングだ。よし。おお、なんだ。え、神玉が今めっちゃいっぱい。おお、めっちゃ溢れ出す。一瞬未来が見えたぞ。ダニエル襲われた。ああ、ダニエルが神玉が束になって押し寄せ、ダニエルを押しやると壁の隅に追い詰めました。え、めっちゃ襲われてる。これでは身動きできません。え、この神玉が何？おーおーおお、ダンボール箱の上に黒い雲が現れて、稲光と雷鳴が届きました。人型になってる。巨人の影がゆっくりと浮かび上がり、あ、巨人だ。屋根裏部屋全体が邪悪な空気に、えらいことなってる。ダニエルの家の屋根裏が。今度はマグニチュード 7.1、 なんということでしょう。街が破壊されます。お、地震起きてる。こいつがやっぱやってんのか。巨人が暴れ狂いながらエネルギーを放出しています。ドラゴンはそれに耐え続け反撃することができません。あ、ドラゴンもなすすべがない。どうする。ダニエルキックしかないんじゃない。あ、まばゆい。ああ、またそれやってる。必殺ゲージ使うやつ。勇敢にも身を挺して巨人に突撃したのです。おお、すごい戦ってくれてるドラゴンが。ダニエル、ダニエルは紙のドラゴンが巨人を倒したのだと思いました。けれどもすぐそんなに簡単なことではないと分かりました。倒せなかったってこと？巨人が。あ、まだいる。巨人はなおも濃い煙の中にあり、凶悪な姿で佇んでいました。ドラゴンの攻撃に何の効果もなく、巨人はかえって強くなったのです。何？パワーを吸収している。暴れながら反撃し、ドラゴンたちはなす。いや、ダニエル、今こそ丸太のような太い足で。この100年で最大の災害。ああ、神様、どうしたらいいのでしょう。これやっぱ現実で地震起きてるってことだよね。え、えらいことなってる。どうする。ダニエル、あ、壊滅するというその時、ダニエルは小さな何かに目を留めました。それはホイッスルです。ホイッスルだ。
軽々とダニエルの前まで飛んでくると、ダニエルの指を愛おしげに擦りました。まるで危険なことなど起こらなかったかのように。ダニエルはその仕草から何かを感じ取りました。その時のダニエルにはそれが何かよくわかりませんでした。え？あ、これはだからホイッスルの別れの挨拶では？ホイッスルはダニエルから離れると、決然と空に飛び立ちます。他のドラゴンたちは召喚されたかのように、一斉に空中に飛び立ち、ためらうことなく呼びかけに応じます。ホイッスル、おお、すげえ。ホイッスルは一筋のビームになり、先陣を切って飛び出します。おお、字幕が覆われてる。他のドラゴンもその後にぴったりくっつくと流れ星のごとくキラキラ光りました。ああ、ダニエル。ダニエルには本物のドラゴンが飛んでいるかのように見えました。ノー、ホイッスル、わあ、突っ込んでいってる。おお、バーン。衝突による大きな爆発で屋根裏部屋のすべてが水浸しになりました。水浸し。紙のドラゴンたちはボロボロの紙切れになり、空中を舞っています。わー、ダニエルは紙切れを集めます。彼らを修復できると思ったからです。ホイッスル、身を挺して守ってくれたんだ、ダニエルを。え、あー、待ってる。え、すごい綺麗。わあ、え、これは、あ、破片を拾う。あ、拾える。なるほど、拾い集めろってことか。あ、ある、破片。あ、いろんなとこにある。あ、ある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 。え、すごい。いや、てか思ってた感じと全然違う話だった。え、何この、なんか普通にいい話。あ、ホイッスルじゃんこれ。ホイッスルのかけら。あ、なるほどね。じゃあこうして、こうして、こういうことか。あ、ホイッスルだ。破れてるけど。Goodbye, あ、さよなら友よ、ホイッスル。恐ろしい地震が収まりました。あ、町はもう安全です。みんなで喜びを分かち合いましょう。地震も収まった。守ってくれたんだな、ホイッスルが。え、お、何これ。学校では予定通り芸術祭が開かれました。あ、ダニエルは笛で参加しました。おおお、ダニエル、あ、そういえば言ってたな、芸術祭。それで練習してたんだもんね。ダニエル・トレバーによる笛の独奏です。曲は共に飛ぼうよ。ああ、そんな曲名だったの。え、てか独奏ってすごいな、合奏じゃないんだ。ダニエルソロ。あ、すごいすごい。ダニエル、あー、そんで、わー、何これ。わー、音ゲー。おい、普通にいい話なんだけど、何これ。ああ、回想シーンが、
その怖いだけじゃないってことね、SCP。こういうのもいますよっていう。あ、ドラゴン飛んでる。わあ。ダニエルにはまだ見えてるじゃん、ドラゴンたちが。すごいな、ホラーだけじゃないんだな。物語はこれでおしまい。その後はドラゴンたちはどうしたの？そう思われるかもしれません。そうですね。難しい問題です。彼らは今でも世界のどこかで私たちを見守ってくれていることを。彼らが約束したようにずっと永遠に。なるほど、あの段ボール箱は保管されてるんだ、 SCP 財団。てかあの段ボール箱が SCP ってことか。終わった。へえ、いけドラゴン。あ、ドラゴン可愛かった、大好き。いやねえ、であの子はどうなったんです？それであの子たちは今どこに。あの子、あ、ダニエルね。あ、でもダニエルはあれでしょ、博士でしょ、博士っていうかその有名人。 SCP-1762 は生遺物研究所に保管されている。ダニエル博士がそこの責任者だ。あの紙箱はずっと動きを見せていない。お、ゲントさんどうしてその情報。あ、ゲントは詳しいんだ、その紙箱に。セミナーには出てないと思ってました。ああ、ゲントでも詳しい。ゲントはトレバー博士のもとで2年間 SCP-1762 を研究。あ、そうなんだ、だからみんなより詳しいのさ。あ、部下なんだ、ダニエル博士の部下だったんだ。ふん、あのオブジェクトは性に合わねえって言っただろ、ゲントったら。でもあなたが絵本の山の中で資料を整理している姿を想像したら微笑ましいわね。あ、そうか、なんかゲントはちょっと皮肉屋っぽい感じだったけど、あのオブジェクトは性に合わねえ。なるほどね、ああいう可愛いやつも研究してたんだね昔。ここに来て1ヶ月になるが、この仕事にもだいぶ慣れた。資料の整理というがちょっとも退屈ではない。一部のバカバカしい冗談を除けばほとんどの資料はとても興味深い。最近よく誰かが呼ぶような幻聴が聞こえる。声は低くぼんやりとして何か訴えているようだが全く意味が理解できない。医者に見てもらおうと思うが、ゾイはよくある新人症候群で数日も経てば治るという。だといいのだが。なんでここだけ怖いフォントなんだ。なるほどね。でも結局、どういう SCP だったんだろうな。その辺の解説はないんだね、今回。気になるな、でも。はい、というわけでちょっとこの SCP-1762 について、調べてみました、まあ、結局どういう SCP だったのかっていうことなんですけど、やっぱり異世界とつながった段ボール箱っていうことみたいですね、この SCP の本体は。であのドラゴンとか巨人とかっていうのはその異世界の住民で、まあ、彼らの世界と人間界をつなぐのがこの箱であるということみたいです。でまあざっくりと、まあ、ドラゴンは人間の世界を守ろうとしてくれてて、で逆に巨人たちはこの人間の世界を侵略しようとしてるということみたいです。でなんでドラゴンたちは人間の世界を守ってくれてるのかっていうことなんですけど、まあ、この辺はあんまり詳しいことが書かれてなくて、まあおそらく過去にダニエルみたいな人間が同じようにドラゴンに出会って、まあそういう約束をしたんじゃないかっていう、まあその辺は想像にお任せって感じみたいですね。はい、というわけでまあ以上が、まあめっちゃ簡単にですけど、SCP-1762 ドラゴンの行く場所の解説でした。いやまあやっぱ SCP って聞くと結構怖いとかね、残酷みたいなイメージありましたけど、まあ普通にこういうなんかほっこりというか、
ね、そういう話もあるみたいで、まあ、それをアニメにしてみましたっていう感じの話だったのかな。いやー、やっぱ、面白いですね、このゲーム。なんかいろんなバリエーションがあって。ね、ホラーだけじゃないぞっていうのが。いやー、よかったですね、今回の。はい、というわけで、まあ、また次回楽しみですね。まあ、そのうちやりましょう、これは。はい、じゃあ、ありがとうございました。お疲れ様でした。